私はのぞみ、つい最近、夫の大輔と結婚した専業主婦。これまで恋愛と縁がなかった私を、両親が無理やりお見合いさせ、夫と出会うことになった。息子と結婚するなら、お嫁さんには仕事を辞めて家のことに専念してもらいたい。そうなんですね。今時、時代遅れだって言ってるんだけど、お父さん、どうしても聞かなくてね。義母は物腰柔らかで優しそうな印象だったが、義父は一目見た時から厳格な人だなと感じた。そんな昔ながらの家で育てられた夫は、今までお見合いで会ってきた人の中でもかなりしっかりしていて素敵だなと思い、お付き合いを始めることになった。結構仕事が忙しくて、なかなか家に帰ってこられないと思うけど、それでも結婚してくれますか？プロポーズの時にそう言ってくれた夫。家のことを任せる代わりにしっかりお金を稼ぐという意味かな、と思っていたのだが、結婚してすぐ、私はその言葉の意味を痛感することになった。今日も帰ってこないんだ。まだ一回も料理とか作ってあげられてないのに。なかなか家に帰ってこられないどころか、夫は同居を始めてから普通に家に帰ってくることは一度もなかった。いつも晩ご飯は外で食べて、夜遅くまで帰ってこないし、朝も起きたらすぐに支度を済ませて出て行ってしまう。もしかして、私に遠慮してる？専業主婦やらせてもらってるし、ご飯とかはしっかり作ってあげたいんだけど、朝せかせかと出社準備をする夫を捕まえ尋ねたのだが、夫はこちらを見向きもせず、別にそんなことないよ。本当に仕事が忙しいだけだから、のぞみは気にしないで。と、すぐ家を出て行ってしまった。休日ならもう少し夫婦の時間を取れるのかなと思っていたが、夫は土曜も日曜も、休日出勤しないといけないから。と、平日と同じように夜遅くまで家にいない。まるで契約結婚させられた夫婦のように、会話もなく淡々と続いていく結婚生活。その時は、夫の行動が怪しいと感じるよりも、自分が妻として認められていないんじゃないか、何か夫に嫌われるようなことをしてしまったのではないかと、自分を責めてしまっていた。だが夫にそう聞いても、そんなことはない。のぞみはちゃんとやってくれてる。と返すだけ。私もお金はしっかり稼いできてくれる夫に文句を言うことはなく、こういう夫婦の形もあるのかなと自分で自分を納得させていた。だがある時、夫の行動に疑念を抱く出来事が起こった。夫の実家は昔ながらの家らしく、定期的に親戚の集まりがある。結婚後初めての集まりに私も気合を入れて参加しようと思っていたのだが、夫から思いもよらないことを言われてしまった。のぞみは来なくていい。俺一人で行くから。え？まさかの留守番を言い渡されてしまった私。確かに厳格な夫の家族と顔を合わせるのは緊張するので、なるべく避けたいとは思っていたのだが、結婚後初めての集まりなのに顔を出さないのはさすがにどうかと思う。そうはいかないよ。親戚にも挨拶しないとだし。本当に大丈夫だから。半ば無理やり私を参加させまいとする夫の頑固さに負け、当日、私は家で留守番していることに。夫があれだけ家にいていいと言うから大丈夫なのかなと思ったが、まだ夫が帰ってくるよりも前に、義実家からまさかの電話がかかってきた。のぞみさん、あんた一体どういう神経してるんだ。電話に出た途端、義父の厳しい声が飛び込んでくる。何かありましたか？とぼけるな。まず、今日の集まりに参加しなかったことを謝るべきなんじゃないのか？すみません。でも、大輔さんが一人で行くって言って。あんたが親戚に会いたくないからって逃げたんだろ。反論しようとしても、激高した義父の耳には届かない。金だけもらって家で何もしない。家事をやってるのなんて見たことない。大輔はずっとそんなことばかり言ってたぞ。違います。大輔さんが全然家に帰ってこないんです。
あんたが料理もめったにせず美味しくないから、いつも外で食べてくることになるんだろう。夫から何を聞かされたのか、身に覚えのないことばかり責め立ててくる義父。もしかして、夫が家族の前で嘘の話を流したんじゃないだろうか。何か怪しいと思った私は、すみませんでした。これからは気をつけます。と、これ以上反論せず、夫に探りを入れてみることにした。やっぱり大輔が家に帰ってこないのは何か理由があるのかな。日中ずっと暇だった私は思い切って夫の行動を丸一日調査することに。朝早くから会社に行く夫を追いかけ、近くの喫茶店やレストランで時間を潰しながら夫が怪しい動きをしていないか観察。営業で外回りをしている夫の後を尾行してみたりもしたのだが、特に怪しい動きはなく、真面目に働いている様子だった。だが、その会社の定時である6時、夫はいつも残業してるんだ、と夜まで帰ってこなかったのに、その日は定時で仕事を上がり、会社から出てきた。いけない、先に帰らないと尾行してたのがバレちゃう。その日だけたまたま早く帰れたのだろうか。急いで家に帰ったのだが、その日も夫が早くに帰ってくることはなかった。やはり何かおかしいと感じた私は、次の日も定時ぐらいに夫の会社を観察。するとまた定時で会社を出てきた夫が家に帰ると思いきや、途中で道を変え違うところに向かう。入り組んだ道に入り、夫を見失ってしまった私。慌てて走りながら夫の姿を探すと、突然目の前に夫が現れた。のぞみ、こんなところで何してるんだ。いや、これは。尾行相手とばったり出くわすというミスを犯して焦ってしまい、うまくごまかす言葉が思いつかない。俺のことつけてたのか。主婦のくせに家のこと放り出して何やってるんだ。だがすぐになぜ自分が怒られないといけないのかという怒りが湧き立ち、すぐさま夫に反論を始める。大輔こそ毎日残業で忙しいとか言ってたのに、全然そんなことないじゃない。うるさい。俺はまだやることがあるんだよ。じゃあ私もついていく。何しているのかこの目で見させて。いいからお前は帰れ。邪魔なんだよ。何としてでも私を帰らせ、どこかへ行こうとする夫に、この人は絶対何か隠し事をしているという確信を持つ。私は思い切って以前義父から電話で怒られたことを問い詰めた。この前も親戚の集まりがあったでしょ。あの後、お父さんから電話がかかってきて、すごい怒られたんだよ。知るかそんなもの。何の関係があるんだよ。大輔が嘘ばっかりついたんでしょ。親戚に会いたがらないとか、料理も美味しくないとか。なんでそんな嘘ついたの？俺はそんな嘘ついてない。義父は電話で確かに夫がそう愚痴をこぼしていたと言っていた。父さんが何か勘違いしてただけだろ。いちいちそんなこと気にするんじゃない。夫への不信感はマックスに達していたが、鉢合わせてしまった以上、これ以上調査を続けることもできない。仕方なく私は家に帰り、別の方法で夫のことを調べられないか考えることにした。だがその夜、いつもより少しだけ早く帰ってきた夫が、さらにとんでもないことを言い出した。もう生活費は1万しか渡さないから、それでいいよな。はぁ？そんなのいいわけないじゃん。なんだよ、贅沢しないと生きていけないっていうのか？さっきの腹いせか、あまりにも非現実なことを言いつけてくる夫。大人2人が月1万で暮らしていけるわけないじゃん。俺の食費はかかってないだろ。家賃だって光熱費だって俺が払ってる。お前が自分の生活費を1万で済ませればいいだけだ。それでも無理。なんでそんなひどいこと言うの？すると夫は深くため息をついて私のことを見下すように話す。家で何にもせず暇を持て余したと思ったら夫のことを尾行する。なんでそんな奴を俺が養ってやらないといけないんだ。家のことはちゃんとやってる。ちょっと掃除したくらいで家事やってるなんて言うな。1万で生活できないならお前も俺と同じように働いて稼げ。義父に強く言われたから専業主婦になったのに、
どうしてそんなことを言われないといけないのだろうか。どれだけ反論しても夫の意志は固くなで、このままでは本当に月1万円生活になってしまいかねない。わかった。じゃあパートでも始めるよ。ダメだ。俺と同じフルタイムで働け。じゃあ家事は？それもお前がやるんだよ。嫁の仕事だろ。私が譲歩しても、夫は一切交渉の余地を見せず、とにかく私を働かせようとする。結局、私は夫の言うことを聞き、会社員として働きながら、家事も全部やらされることになってしまった。夫が帰ってこず、ずっと暇を持て余していた日々から一転、フルタイムで働きながら家事をする、忙しい生活になっていった。気づけば年が明け、お正月にまた夫の親戚が集まる行事がやってきた。今度は私も顔を出すから。いや、ダメだ。お前は家にいろ。集まりには来なくていい。予想通り、夫はまたしても私が親戚の集まりへ参加するのを拒否。お前みたいなやつ、恥ずかしくて親戚の前に出せないだろ。なんでそんなこと言えるの？私フルタイムで働いて家のこともやってるのに。父さんもお前のことは信用してないって言ってたぞ。それはあなたが嘘ついたからでしょ。その誤解を解くためにも参加するって言ってるのよ。どうせ夫はまた私のいない前で悪口を言いたいだけ。こればかりは私も引き下がることは絶対にできず、しつこく来なくていいと制止する夫を振り切って無理やり集まりに参加した。今回はちゃんと顔を出したんだな。まあ、家族なんだから、こういう場に顔を出すのは当然だ。義両親の家にお邪魔した途端、厳しい物言いをぶつけてくる義父。前回の話が触れ回っているのか、親戚中から冷たい目を向けられた。だが、みんな夫に騙されているだけだというのは十分理解しているため、私はそんなことは気にも留めない。正月の挨拶を終え、早々に男たちはお酒を飲み始める。私は黙って食事の準備を手伝っていたのだが、酒の席ではすでに夫が私の悪口を言い始めていた。のぞみのやつ、厨房にいても役に立たないでしょ。あいつ家ではろくな食事も出さないんだから。冷たい視線を向けられている私を見て調子に乗ったのか、大声で威張り散らす夫。のぞみさん、あんたまだ何も反省していないじゃないか。義父がまた厳しい声を上げ、親戚中の視線が一斉に私に向けられる。また義父の説教が始まる。そう思った瞬間、私の料理なんて結婚してから一度も食べたことないよね。だって、食事はご近所の愛人に作ってもらってるんでしょ。と言い放った。お前、何言い出すんだいきなり。ポカンとする親戚一同、夫だけが慌てて発言を訂正しようとする。自分のこと悪く言われるからって嘘つくのはおかしいだろ。父さん、俺、愛人なんていないから。ああ、そうだよな。義父にもだいぶ聞いているようだが、さすがに私の言葉をいきなり信じるということはない。ふざけたことばかりして、お前、本当にどうかしてるぞ。白を切って私を責めてくる夫だが、私はそんなことに動じず睨み返す。私も勢いに任せて夫に愛人がいるなんて出任せを言ったわけではない。しっかりその証拠も揃えた上で口にしたのだ。実は私の尾行が失敗した後、自分で調査できなくなる代わりに更新所に夫の調査を依頼していた。そして夫が全く家に帰らなかった理由はいつも愛人の家に行ってご飯を食べていたからだったのだ。おい、今すぐ謝れ。そしたら嘘ついたこと許してやる。そうだぞ、のぞみさん。大輔に愛人なんて。嘘じゃありません。ここに証拠もあります。私はカバンから更新所に集めてもらった夫の浮気写真を取り出した。ほらこれ、私たちの家じゃないでしょ。おい大輔、本当なのか？違う、そんなわけない。愛人なんているわけないだろ。必死に止める夫だが、義父や義母も夢中で証拠写真を見ていた。見知らぬ女と見知らぬ家に入っていく写真、ブランドショップに入って
アクセサリーを一緒に選んでいる写真、どれも紛れもない浮気の証拠。しかも、自分が浮気してるの調べられるのが嫌だから、生活費は1万しか渡さないとか言って、私をフルタイムで働かせて、家事も全部やらせて。さらに私は、夫の今までの言動を洗いざらい話し、さっきまで賑わっていた義実家も一気に静かになってしまった。大輔、あんた何してんの？騒然とする親戚たちの中で大声を上げたのは、いつもは温厚な義母だった。違うんだ母さん、これは。何が違うのよ。これが全部捏造だとでも言いたいの？義母が怒ることなんて本当に滅多にないらしく、今度は義母の気迫に押されて誰も声が出なかった。やっぱり、あんたが前から言ってたのぞみさんの話は嘘だったのね。あとは自分の口でちゃんと説明しなさい。すると、すっかり小さくなってしまった夫が親戚中の前で恥ずかしそうにポツポツと浮気の真相を話し始めた。夫の愛人は実は私と見合いで出会うより前から付き合っていた女性。きっかけは独身時代に通っていた夜のお店で出会ったこと。つまり愛人は夜の仕事をしている女性なのだが、厳しい家で育てられた夫もその女性と結婚する許可なんて得られないだろうと諦めていた。そこで夫が考えたのは、結婚生活に厳しくなさそうな適当な女性と籍だけ入れ、あとはずっと愛人と一緒に過ごそうという計画。ちょうどそこまで結婚に興味がなく、親から勧められただけの私とお見合いし、この人と結婚すればうまく計画を遂行できると思って結婚したのだった。だったら、なんでお父さんたちに私のことを悪く言ったの？愛人と関係ないじゃない。義父からの電話がなければ、私も夫に怪しさを感じず、もう少し浮気生活を続けられていたはず。だが欲深い夫は、それだけでは満足しなかったらしい。やっぱり、好きでもないのぞみと一緒に生活してるっていうのが嫌になって、離婚に持っていこうとしたんだ。とにかく、家庭を持ってこそ男だという両親の教えに背かないよう、形だけ結婚することにした夫。しかし一度離婚すれば、両親も家庭を持つことをとやかく言ってこず、愛人との関係に専念できると考えた。当然自分の愛人関係が原因で離婚なんてできるはずなく、自分が責任を負わないように、義両親に私の悪口を流して、私のせいで離婚するということにしたかったようだ。だが結局、そのせいでボロを出してしまうことになり、今、親戚中の前で正座をさせられている夫。不倫は一番やったらダメだって言ったでしょ。こんなに尽くしてくれたのぞみさんも裏切って。ブチギレ続ける義母に、夫もうつむいたまま顔を合わせられない。大輔、あんたは家の恥だ。もう縁を切る。親戚一同の前で不倫をばらされる赤っ恥をかき、さらに実の母に縁を切ると言われ、さすがの夫も涙を流していた。だが言い返すようなことはせず、そのまま夫は黙ってどこかへ行ってしまった。のぞみさん、息子が本当にごめんなさい。あんな奴とはもう離婚してくれていいから。私も大輔の嘘にまんまと騙されてしまって、のぞみさんにありもしないことを怒鳴りつけてしまった。本当に申し訳ない。義両親とは和解し、私はその後すぐに夫と離婚。夫からも愛人からも慰謝料をしっかり払ってもらった。今はそのお金を使って比較的裕福に暮らし、義両親とも時折連絡を取り合っている。親族経営の会社で働いていた夫は絶縁をきっかけに自主退職。仕事を失った上、稼ぎがなくなったため、愛人からも見放されてしまったのだとか。